ユーナたちは今日も天使を警戒するためにココネと共に月島区域を巡回する。合流してすぐにユーナとココネは巡回のルートについて話し合った。エーナが第8地区、ミコが第13地区、どちらも天使がよく現れていた場所を担当することになった。そしてユーナは第7地区ですか。ここ第13地区からはそんなに離れていないし、第8地区には隣接している。この2区を中心に出没しているとなれば、近くにある第7地区が最も有力な拠点と考えられます。拠点とは言いましたが、それは確かなものなのですか。あやちゃん、仲間の一人が他の仲間の数人で天使の拠点があると思われる場所を探して見つけてくれました。ユーナはココネが言っていることに訳がわからないと思いつつも、それを否定することができなかったため受け入れるしかなかった。ユーナがココネとの話し合いを終えると、ユーナは待機していたエナとリコに改めて指示を出した。ということで今日はやっていくことになりました。よかった、話が通ったんだね。それはそれでいいんだけど、私とエナちゃんのどっちがあれをやればいい。それが私はココネさんと一緒に第7地区というところに行くことになりました。第7地区？一体どうして？ココネさんたちが天使の拠点を突き止めてくれたそうなんです。それはすごいことね。でもそれって本当なのかな？本当の話だと私は思います。それならなおさら私たちの力が必要なんじゃないの？そうよ、私たちも行った方が良いはずなのにね。天使と戦うことになれば相手の力は未知数だから、戦力が多く必要になるかも、ということかもしれないですね。確かに言われてみれば私一人だけというのはどうしてなのでしょうね。本当に訳がわからないね。ユーナちゃんを誘い出すにしても、もっと筋の通った物事じゃないとね。ユーナちゃん誘い出されるの？誘い出しているのかはわかりませんよ。でももしもの話そうだとしたら。ユーナはそう言って少し離れたところにいたココネに一瞬だけ目線を移した。それと同時にユーナハリコに対してこう言った。あの、頼んでおいたものを用意してありますか？国土省の主流だったから持ち出せなかったけど、簡単に写してきたわ。リコは月島地区の地図を書いた手帳をユーナに渡した。本当に大まかですね。でも今回は気にしません。位置関係が分かればいいので。確かに天使がよく目撃されていた第8地区と第13地区の近くに第7地区があるわね。第13地区は月島地区の中心に位置する場所にあります。そこから真北に第12地区、そこから北東寄りに第1地区があります。それらは時計の数字の位置にあるかのように地区が区切られているのです。それはそうだけれど、どうしてもう一つ近くにある第6地区では何も起きていないの？第6地区は私たちが近くにいるようなものだし、学園などの生きている公共施設などに被害が及ぼうものならどうなると思う？エルスタル聖国がとっくに気づいているはず。ってなるね。そうよ、第6地区で何かあったら私たちのようなエルスタル聖国に所属している者が気づいてもおかしくないはずよ。それにエルスタル聖国が動いていることを知っているのはココネたちのレジスタンス組織だけよ。そうなのね。それにしてもたまたま近くにありましたってありえるものなの？考えれば誰でも思いつきそうなことよね。こういうのって事件を起こす場合は自分たちの居場所が特定されづらくするために離れたところで起こすものだと大抵は決まっていそうなんだけどね。それをあえて近くでやるっていうのが想像つかないんだけど。とにかく私たちは自分たちのやるべきことをやりましょう。天使を見つけたらレジスタンスの人たちを守ることを目的としてください。もし不測の事態が起きた場合は各自の判断に任せます。了解。こうしてユーナたちは巡回を始めたのであった。